今勝チャンネル。Make your dream happen. Catch the impossible. 今勝。なんでピュアでシマノのリールの宣伝せなあかんねんという恐ろしい事態に今発展しつつありますけれど、あれはよう考えたんね、さすがやなと思いました。それは何でかっていうと、実は、シマノで相葉が開発したコンプレックスっていうリール、なんでピュアでこんな話してるんでしょうね。恐ろしいですね、僕ちゃん。はい、でも言います、あれね、世界最速ハイギアードなんですよ。クラス最速2500万っていうのは、まあ大体まあ平均的なスピニングで一番糸よりが少なくて、一番まあバーサタイルに使えるリールの大きさなんですね。で2500番で、実はあのコンプレックスっていうラインは、俺はもう度肝を抜かれたんやけど、ハンドル1回転88センチ負ける、88センチ、ほぼ1メーター近くやられたと思ったところが、しぶといところがまた俺との面白いところで、そういうことでは俺も気づいておったんですよ。まあ、もうね、去年の音楽川戦の時にバスワールドで大々的にスピンクランキングっていうのを公開した時に、一番の肝はもちろんこのスピンコブラっていうスーパースピンコブラっていう竿は重要だけれど、もっと重要になってくるのはステラの3000番 HG ですっていうのを書いたのを見ている人は、まあ多分もうピンときてる。あれ俺シーラ釣りに使うんですよ。シーラとかね、青物釣る時ってさ、思いっきり投げるやんか、こんなペンシルベイトとかをね。でさ、ものすごい勢いで巻くのね、あれ。もう水面をルアーが転がるみたいな感じで、そうしんひんかったら波に食われてジュボッと入ってしまったら、もうルアーのスピードが落ちたら、シーラってな、おもろいね、俺もやったことなかったんやけど、ピューン投げてボチャングーって巻いたら、もう真っ青な紺碧の海からブルーの黄色いヤーみたいなやつがドーンかけてくるね。すっごい勢いかけてくるの。もうルアーの後ろうわー来よんねんね。うわくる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 と思ってドーンって食ってくれるときはええんやけど、ボートの手前までものすごい勢いで来たな思ったら、反対側までヒョーン行ってまいよんねんね。であーみたいな感じで向こう行ってまいよんねんね。ほな次どうするかって言ったら、絶対人間の心理、投げてブワー巻いて、もうちょっと追いつけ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 って止めたりとかスローダウンするの。そしたらすぐ見切るよね、あれ知ってるでしょ。シーラーやったことある人すぐ分かるな。あっという間に見切るよねんな、あれ。もうスピードを緩めた途端にシューンって沈んでったりとか、スピードを緩めた途端に知らんふりして戻ってくる。まあ頭プッツン切れるときは何やっても一緒やけど、実際そうなるんですよね。でその時に俺シマノの3000番と、実はバス用のスピニングを持って行ってたんやけど、バス用のスピニングで巻いたら遅すぎてもう全然見切られちゃうんですよ。ところが3000番でハイギアードでガー巻いたら、もううらうら出てくるんですよ。うらうら出てくるんですよね。でその時めっちゃすごいなと思ったのは、何がすごかったかというとね、はい、ここです、質問です。何が一番すごかったかというと、ステラの3000番で、恐ろしい話やなこれ思ってる？いいよね恐ろしい話してるけど、シマノの3000番でグワー巻くやんか。じゃあ皆さん、今までスピニングでクランクをやったこととかしたこといっぱいあると思いますね。竿先こんなんなるやろ。こんなんなんねん、巻いてたらめちゃくちゃ振れるの。なんでかって言ったら、スピニングの巻き方がどうしてもこういう風になるから、こうなってくるんだよ。最後はこうブレてくるんですよ。何やってるかわからないようになって、早く巻け巻くほどこうなってくるんですよ。ところがシマノの3000番のハイギアをブワー巻いても竿先ビタッと止まんの。これすごいなと思ったよ俺。ほんで竿先ビタッと止まってるとどういうことができるかというと、ルアーが一直線でバーッ走ってる時にブワーッと巻いてて、パタパタパってやるとルアーがピキピキって逃げるんです。その瞬間でバーッと食いよる。これやろうと思っても竿先こんなんなっとったらいつやってええのみたいな感じになって安定してできない。これはすごいぞと思ったのね。ほんでそのままそれをクランクベイトに応用したろうと思って、まあ言ってみたらワスプの50を、まあ、その時から開発してて、ワスプの50をピシューって投げて巻いても
一番大事にした時っていうのはことは何かというと、ベイトロッドみたいに竿先がピチッと止まってること、これが重要なのね。で意外とスピニングって例えばダイワの2000番とかシマノも、ステラの2000番2500番ってスプール小さくて巻き下げスピードが遅いから意外とスローリトリーブになってんの。1対71のベイトでガンガンスピナーベイトをこうやってピシューこうやって巻いてる時に比べたら、スピニングで巻くとかったるいのね、すごい。それが一番リズムを悪くする原因やな。だからところがね、ほんま面白かったな。今までにステラの2500番とかダイワの2500番、もしくは軽くっていうノリがあったじゃん、ここ数年ね。だから今どうやろう、ダイワのリールにしてもシマノのリール、シマノはちゃうけどダイワのリールだから大体 170g とかめっちゃ軽いでしょ。で2000番だったら165とかってものすごい軽いから、竿も軽い、リールも軽い、その軽いのがトーナメントでいいんですよっていうノリになってきたのが俺の中でコロンと変わった。いや軽さはええわと、軽だったら腕立て伏せしとったら 10g や 20g でさ、俺らがすぐでも一瞬にしてでも治るわ、そんなもんね。君みたいな体格があったら全然関係ないでしょ。 20g 変わったってな、手でもないわな、もんな。体重 1kg 落とすのと足は大変やもんなだから俺もすごいダイエットで頑張ってるからよく分かるんですよね。その 10g や 20g でどうやか食うなやっていう感じになってきたの俺。それよりも大事なのはやっぱりリードをバーって巻いた時に竿先がこうあまりこんな踊らないことで、ものすごく滑らかなフィーディングで巻けること、これがねめちゃくちゃ効いてくるんやけど、ワスプのスーパーテクニック、音楽川で俺が見せたワスプのスーパーテクニックは思いっきり投げます。でちなみにこれ3000番クラスやったらめっちゃ飛ぶね、めっちゃくちゃ飛ぶね、スプールも大きいから。でその後どうするかって言ったら、ゆっくり巻きながら、これができるのは絶対スピニングのメリット、ゆっくり巻きながら加速していくね。ボートに近づくにつれて、もしくは自分が狙いたいところまではゆっくり巻いていって、ちょっとでもそこを過ぎたとこから加速すんねんね。で最後はグワー巻くの。そしたら魚めっちゃ慌てよんねやんか。グーってこう一緒についてきて加速した時にルアーの軌道がふわーって上がった時にパーンってくるよね。この使い方がスピンクランキングの一番面白いところで、基本的にゆっくり巻くんじゃないんです。投げて最初はゆっくり見せんねん。で魚が気づいたぞと思うぐらいの時はだんだん加速させていくわけで、加速して最後はハイギアで巻くというわけ。そうしたらボートベリでゴーンとかいうのはすごい多いんですよ。だから気ぃつけとかなあかんの、ドラグをね緩めにしとかないと、ほんまもう手前でガーンいかれてスパーン切られることがある。シーラもそうでしょ、ブワー巻いてきて船べってジャーってやったらここでカカカカってやん、それと一緒やねんね。そういう風なバスの性格が増えてるのは何でかって言ったら、最近のバスはストラクチャーオリエンターではないっていうこと、ストラクチャー依存症じゃないっていうこと。例えばここに木がありまして、めっちゃええブッシュがあります。こんだけの釣り人がその池に釣りに行きました。絶対投げるよね。投げるでしょ、絶対投げるじゃん。こんなええ木があって枝ぶりが良かったら。バスカーってアホちゃうで、毎日ルアー上から降ってきとってに、ここ危険地帯っていうの分かってんでも、だからここに住んでるやつはその危険地帯で分かってて、上から落ちてくるやつとか横からこう引いてくるやつとか、そういうやつはもう食ったらダメよっていう休憩地帯になってることだね。あんまりそのフィーディング地帯じゃないね。でもっと大事なことは、今の魚っていうのはそれを覚えてるから、むしろブルーギルの群れとかオイカーの群れとかああいうの群れについて泳いどった方が、マイ牧場を持ってた方が楽やねん。どこにいるか分からへん、ロケートできへん。だからこそハードベイトがいいんだけれど、残念ながら関東のフィールドとかトーナメントフィールドっていうのは、プリプラの時に2週間そっちゃかめっちゃかに戦われるわけや。でそうなったらさすがに普通の大きなルアーなんていうのは追わなくなるよね、プレッシャーが上がると。ところが、ね、みんなの考え方はプレッシャーが上がったらどうしても次はワームやるでしょ。だからハードベイトやった後はワームっていうこういう公式になってる。その真ん中が実はものすごい隙があって、ワームとハードベイトの中間的な要素、ものすごくちっちゃいけどめっちゃ飛んで速く使えるっていうもの。しかも何よりもワスプ55の一番のメリットは、クランクの動きを持ちながらサスペンドの能力を持ってるっていう。だからクワーッと巻いて食わへんなと思ったらペッて止めてチャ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 って
やったらカカカカって食ったりする、いろんなテクニックが使えるんですよね。で何よりやっぱり一番大事なのはやっぱりタックルのバランスなんですよ。でやっぱり7フィートぐらい欲しい。それはなぜかっていうと遠投、まあ、もちろんそうだけどハードベイトイコール遠投性能、これはもう当然のことですよね。そのためにやっぱりカレードの7フィートっていうのはこれはもう抜群なんですよ。ちなみに現時代には9万円いっちゃいます。これしか使いません。それにスレの3000万を付けますと実に17万円英語は消費税込み19万円。こんなタックル使えるか儲けっていうのはね、皆さんのご意見やなと思います。何抜かしそうでこのおっさんは思ってるんでしょう。でもそこが実は狙いなんですよ。まあ、別に俺はカレードのスーパースピンコブラ使えとは言いませんわ。ええでほんまに正直言うて世界で最高にええスピニングやと思って、もうこの4軸のスピニングはもう特にね、今回山口に横行ってね、これを置いてます。これとね、あとね 62UL っていうのがソリッドじゃない、ごめん間違えた、ソリッドじゃないんだけど4軸の 62UL っていうのが置いた。これは絶対に触って帰って、もう多分サウンドの世界がポーンってもうぶっ飛んでなんか違う世界に行ってまうようなぐらいの完成度が出てます。ちなみに6号のやつはもうダメあれ失敗作やけど一応展示してるけど62を触ってほしい、それだけ覚えてます。でまあちょっと話それたけど、このねスピニングがまあ一番重要なんだけど、竿はまあ正直言うて7フィートのそこそこハードロッドであれば、ハードロッドでティップがしなやかであればそれでいい。でもリールはこれはもう泣きの3000万欲しいの。スピンクランキングやるんだよね。パワーも全然ちゃうからね。そこで出てきたのが俺が考えとったのがこのフルーガー。これなんとこれはね、俺もねアイバーソンやるなやつねと思ったんやけど、まああいつはまあ同じマリーナにおってね長いこと一緒にいろいろやってるからまあ非常に仲いいんだけど、やっぱり考えることも似てきてて、すごいええとこついてくるんだけど、まあ世界最速の1回転88センチ巻きね、もうこんだけ負けちゃうの。このフルーガーもなんとこれほんま偶然の1回転88センチ世界最速なんですよ。すごいでしょ、ビビったでしょ、こんなんがあったなんて。これが俺の隠し玉やったんやけど、ところがもっとすごいのはこれがもし2万円アンダーで買えるとしたらかなり魅力的やと思う。これはね、これがまあフルーガーの、まあ、ピュアのね実力っていうのはワールドブランドやから世界中で売ることによってコストダウンが可能なんですよね。でまあ見ての通りのデザインもかなり良くなってきてて、まだ完璧な状態じゃないです。まだ完璧な状態じゃないんだけどかなりいい状態まで仕上がってきて、今この時点で、2500万なんですけど 200g ちょっとになってます。これが、まあ、ステラの3000バって280ぐらいあるのかな。だからこれが 200g まで贅肉を落とせた場合1キュッパぐらいで市場に出たらものすごい見方になる。スピンクランキングでも最適のリールになるっていう、こういう現象が起こるんです。ちなみに俺は3000万がコンプレックス使うと思うでなんてことをおっしゃってるんですかっていうことでもいずれは多分それに追いつくものが出てくると思う。ちなみに俺ねアムにおいては、スピニングリールの契約はしてないんですよ。ベイトだけをしてるんですよね。従来はマミヤ OP っていうキアフィッシングの前身があって、まあ、釣り具撤退しちゃったんでマミヤ OP が APEX って使ってたよね。その時は APEX と契約してたんだけど、今の正直言うとアブのリールでシマノのリールとかダイワのスピニングに対応できるものは残念ながらちょっとなかったんで、スピニングの契約はしてないんですよ。ただ今回これね、初めて本気でフルーガーっていうのが参戦してきたことによって今年ぐらいからピュアのリール市場っていうのがぐるっと変わってくると思うんですよ。でまあ正直言うてねスピンクランキングをやるのに88センチを負けるリールっていうのはコンプレックスとこれしか今のところないわけで、このメリットっていうのはものすごいんですよね。もっといいメリットを教えてあげましょう。このねMake your dream happen.
Catch the impossible. 今勝つ